こんばんは、ゆうかです。先日のライブ配信を見てくださった方はもうご存知だと思いますが、今回の撮影はいつもと違うことにお気づきでしょうか。実は前に作業をしていた寝室にクーラーがついていなかったので、クーラーのついているリビングに移動してきました。ショーケースは一人で動かすのがちょっと怖かったので、まだ寝室の方にあります。背景も殺風景ですが、今後また箱絵など飾っていきたいなと思っています。さて、今回の動画は前回組み立てたハイグレードの100式ゴールドコーティングにレザリングを施していきたいなと思っています。100式の動画の方で告知はしておりましたが、ゴールドコーティングなのにもったいないよってコメントもたくさんいただいたんですけれども、この100式は私の100式だということで私の好きな感じに変身させてみようかなと思います。レザリングの方法なんですけれども、こちらのガンプラスゴ技テクニックの方に方法が詳しく記載されておりますので、そちらを参考にやっていきたいなと思っています。レザリングだけでなくて初めてのダメージ加工もちょっとやってみたいなと思っておりますので、うまくできるかどうか最後までぜひ見届けてください。それでは本編をご覧ください。まずは組み立てた100式をばらしていきます。ゴールドコーティングと他の部分を違う方法でウェザリングをしていくためばらしますが、組み立てる前だったらランナーごとにできるので、そちらの方が楽だと思います。ゴールドコーティングのパーツが割れないように慎重にばらしました。ばらし終わったパーツのうち、フレームパーツ以外に艶消しのトップコートを拭いていきます。今回は塗装ブースを用意するのがめんどくさかったので、ベランダに段ボールを設置しました。塗装ブースを片付けて収納している人だったら、出したりしまったりめんどくさいなっていう気持ち分かってくれると思います。適当に全体にまんべんなくかけておきました。お次はフレームパーツです。こちらは水性ホビーカラーの焼き鉄色で部分塗装をしていきます。焼き鉄色は艶消しのメタリックカラーですので、これを塗っておけば上から艶消しのトップコートを塗る必要はありません。ただ元の色とあまり変わらなかったので、艶消しトップコートをそのままかけた方が楽だったなと思います。乾いた状態がこちらになります。これをまた元の状態に組み立てていきます。艶消しトップコートを吹いたパーツはこんな感じになります。いい感じにマットですね。焼き鉄色を塗った部分はちょっとシルバー味が強かったので、めんどくさがらずに下に黒のサフを吹いておけばよかったかなと思います。動かさなくて外れそうな場所は接着剤でつけながら組み立てました。はい、100式の元通りです。ここでトラブル発生です。なんとアンテナが折れてしまいました。とりあえずミスターセメントスーパーパワーでくっつくか試してみたんですけれども、全くくっつかず、瞬間接着剤でも試してみたんですけれども、これもダメでした。どうしてもアンテナは立たせておきたかったので、中にワイヤーを仕込むことにしました。ハイグレードは小さいので、こういった修復をしなきゃいけない時は大変ですよね。かなり頑張ってくっつけることができたんですけれども、この後もう少し上の方をまた別で折ってしまって、最終的にアンテナはなくなります。次はこの肩の100の文字、元のキットではシールだったんですけれども、ウェザリングをしていくのにシールだと弾いてしまうかな、馴染まないかなと思うので、別売りのデカールを貼っていきます。久しぶりな気もしますが、うまく貼れるでしょうか。切ったデカールを水につけて、適度に時間を置いたら縁に上げて、マークセッターを貼りたいところに塗って、デカールを台紙からスライドさせて綿棒でコロコロするという作業をもう片方の肩にも同じようにやって、はい、上手に貼ることができました。
なっているデカールも他の部分に貼ろうかなと思ったんですけれども、私の貼りたい赤いデカールがちょうどいいのがなかったので、これは諦めて別の時に使おうと思います。次は目立つランナー跡や誤ってつけてしまった傷にガンダムマーカーのゴールドを塗っていきます。百式の動画の方でランナー跡目立ちますかってコメントも複数あったんですけれども、ゴールドコーティングはキラキラしてて輝いている方に目が行くので、よっぽど目を凝らさない限りはランナー跡は気になりません。でもウェザリングをすることでそこが浮いてしまったら嫌なので、一応リタッチをしておきます。次は一人暮らしの女性の必需品、ノコギリを使っていきます。嘘です、必需品ではありません。前日のライブ配信でダメージ加工のアドバイスをいただいた時に、ノコギリで切るといいよっていうアドバイスをいただいたので、ノコギリを引っ張り出しました。多分もうちょっとちっちゃい糸のこみたいなものを刺してたんでしょうけれども、うちにはこれしかありませんでした。切りたいところでギコギコやってこんな感じに切れました。次はハンダゴテを使います。焼けたような跡にしたいので、ハンダゴテの熱を利用していこうという作戦です。集中しすぎて手元が映っていなくって本当に申し訳ないです。はい、こんな感じにできました。この後の加工のためにほじって穴も開けておきました。本体の方にもハンダゴテを使ってダメージをつけていきます。初めてのことでドキドキしますが、ここは勢いよくやってしまいましょう。このジュッと溶ける感触、癖になりそうです。ライブ配信ではハンダゴテの持ち方大丈夫ってコメントもいただいた気がするんですけれども、私は技術の成績が5だったので、間違ってもこんな持ち方はいたしません。ご安心ください。感覚はつかめたので、あとは直感を信じてどんどんダメージをつけていきました。あまり闇雲にやりすぎても統一感がなくなってしまうかなと思ったので、今回は左腕が吹っ飛んでいるので左側から攻撃を受けているという設定を妄想しながらダメージをつけました。この後カメラを回していないところでもうちょっとダメージをつけたんですけれども、とりあえずこんな感じになりました。先ほど切った腕の部分にこの細いワイヤーを使って加工していきたいと思います。ワイヤーの中の針金を出したら少しはメカニック感が出るかなと思って試しに買ってみました。どうやってくっつけたらいいかなという疑問も前日のライブ配信で視聴者の皆さんにアドバイスをいただいていたので、予習はバッチリです。パテがいいよって教えていただいて、その時はパテがないなって思ったんですけれども、探したらなんと我が家にパテがありました。過去の私偉いぞ。よくこねてからハンダゴテで開けた腕の穴にパテを詰め込んで、手頃な長さに切ったワイヤー2本と針金を入れてみました。微調整をしてこんな感じにできました。ハイグレードは小さいのでしょうがないのかもしれませんが、針金線が細すぎてなんだか糸が飛び出てるみたいです。何かいい方法がありましたらぜひコメント欄でアドバイスいただけたら嬉しいです。ウェザリングに入る前に指紋を拭き取っておきます。どうせ汚すのでさほど見えないとは思うんですけれども、指紋が浮き出てしまったらかっこ悪いので、ここは丁寧に拭いておきました。ここからやっとウェザリングです。使っていくのはシタデルカラーのセラフィムセピアです。こちらは乾くとなんと艶消し効果があるそうです。ちょっと失敗が怖いので切断した腕からまずは塗ってみました。どうやら大丈夫そうです。他のパーツもガンガン塗っていきます。オープニングで説明不足だったんですけれども、参考にしている本に書かれているのはマスターグレードのフェネックスメッキコーティングのウェザリングの方法であって、ゴールドコーティングの方法ではないので、ゴールドコーティングでも同じようにできるのかという実験的な試みで今回やってみています。全体に2回ほど薄く重ねてこんな感じに塗り終わりました。
肉眼で見た感じでは結構オレンジ味が強くなったなという印象です。ウォッシングして乾かしたらこんな感じになりました。ここから次はチッピングに入っていきます。使うのは水性ホビーカラーの焼き鉄色です。チッピングはウォッシング以上に緊張します。失敗の可能性がとっても怖いので、さっきと同じように腕にまずはやってみました。見えにくいですがこんな感じ、多分大丈夫そうです。失敗を恐れないことが何より大事ですよね。スポンジを使ってポンポンとランダムに塗っていきます。縁の部分やダメージ加工をした部分には重点的に多めにポンポンしておきました。表面はあまり絵の具がついてない状態で撫でてみたりなどをして、チッピングが単調にならないように心がけました。私はつい汚しすぎてしまう傾向にありますので、あまり汚しすぎないように気をつけていたんですけれども、汚していくのが楽しくてついやりすぎてしまったかなという気もします。それも個性があるからよしということにしましょう。この後見せる完成後の映像をお楽しみに。この辺りは感覚でやってしまっているので特に語ることはありません。とにかくひたすらポンポンです。胸の部分は焼き鉄色では目立たないかなと思ったので白をちょっと混ぜてやってみることにしたんですけれども、これはこれであまり目立たなかったので効果はありませんでした。全体的にチッピングをしてこんな感じになっています。これでもういいかなっていう気もするんですけれども、もうちょっとこだわって加工していってみることにしました。ウォッシングをしているので墨入れの必要はないかと思うんですけれども、ちょっと色味が薄い気がしたのでウェザリングカラーのマルチブラックを使って墨入れをしていくことにしました。ついでにダメージ加工をした部分にもこの黒を使って汚していきます。これは思いつきでやってみたのでうまくいくかどうかちょっと不安だったんですけれども、やってみないとわからないことはたくさんあるのでどんどん挑戦していってみようと思うことにしました。ウェザリングカラーのマルチブラックは濃すぎない黒ですし、ちょっとザラッとした質感も出るので私は結構好きです。チッピングだけよりも少し質感が良くなった気がします。ダメージ部分にはもう少し黒が欲しかったので水性ホビーカラーの艶消しの黒を使っていくことにしました。本を見ながら新しいスキルを習得するのも楽しいですけれども、こうやって自分で考えながら作っていくのってとっても楽しいですよね。そういえばチッピングまでは手袋をしていたのに、ここでは手袋をしていないせいで手が黒くなってしまっています。水性だし落ちるから大丈夫だろうということでこんな感じに黒くすることができました。まだ汚れがちょっと単調な気がしたのでウェザリングマスターを使っていくことにしました。まずは B の黒ススの部分を使っていきます。ダメージ加工した部分に焼けた質感が欲しかったのでこれがぴったりかなと思いました。適当にすりつけてこんな感じです。次は D セットの赤と青を使ってフレームパーツや胸部や武器などを塗っていきます。ここはかなり適当に塗ってしまっています。ウェザリングマスターは粉なのであまり濃い色で付着しないのでためらわずどんどん塗ってしまってもどうにかなります。初心者でも恐れず使えるアイテムってすごくいいですよね。気が済むまで汚して組み立ててこんな感じにできました。100式ゴールドコーティングのウェザリング完了しました。どうでしょう、かっこよくできていますでしょうか。ビフォーアフターで並べてみました。キラキラしている100式もかっこいいですけれども、ウェザリングをした方はプラスチック感が少し薄くできたかなと思います。近くで見るとこんな感じです。カ
メラを回すのを忘れてしまっていたんですけれども、ウェザリングマスターを塗った上からダメージ加工の部分には鉛筆で鉄の質感を足してあります。ダメージを受けた部分がどうなるんだろうって完全に想像でやってしまったので、もうちょっと研究して今後は改善していきたいなと思いました。この面白い質感のウェザリングはゴールドコーティングだから出せたのかなと思います。ビームサーベルを持たせてみました。私のポージングがうまいか下手かはともかく、片腕がないまま戦っている姿を想像するととってもかっこよくないですか？アクションベースにも乗せてみましたが、なんだか宙に浮いてるより地に足をつけてる方がウェザリングはかっこいい気がします。あくまで個人的な感想です。やっぱり立たせた方が個人的には好みです。自画自賛するのはあまり良くないかもしれませんが、初めての経験にしてはよくできた方なんじゃないかと自分を褒めてあげたいです。太陽光の下だとこんな感じに見えます。過度な反射がなくなるので、私はこちらの方が質感も出てかっこよく見えるなぁと思っています。まだ終わらんよと言いたいところですが、今回のウェザリングはこれで終了になります。というわけで今回は百式ゴールドコーティングにダメージ加工とウェザリングを施してみました。もっと適当に早く終わらせるつもりというか、早く終わると思っていたんですけれども、作り始めたのが昼の14時で、今の時間が夜中の2時半です。化粧直しをしてないから顔がテッカテカです。やっぱり組み立てよりはどうしても時間がかかってしまいますね。ウェザリングするのにもったいないよっていう声もたくさんいただいていたんですけれども、こうして私だけの百式ができたので、出来はともかく作ってよかったなって思います。ウェザリングは今後もどんどん挑戦していきたいなと思っておりますので、そちらもお楽しみに。最後まで見てくださってありがとうございます。この動画がいいなと思ったらチャンネル登録とグッドボタンをよろしくお願いします。それではまた次の動画でお会いしましょう。バイバイ。この日の撮影はかなり時間がかかるだろうと思ったので、UberEatsでカレーを頼んでしまいました。本格的なカレーめっちゃ美味しいですよね。たまには自炊しなくたって自分にご褒美をあげたっていいんじゃないかなと思いたいです。